逆にこだわりがない人だから何にも入ってる。演奏とかじゃなくて。
次시간을갖다올라左に曲がります。撮影ですか？撮影です。何の撮影ですか？この辺の風景を撮影してます。ライブ？いや、ライブじゃないです。もう普通に撮影ですか？普通に撮影。趣味で？趣味です。すごっ。さきちゃん、それは配当ゼロです。
が100問題なんですよ。앞으로 가야 될것 같아.
진짜? 좀 올라왔나? 이 학교에 있어. Yeah. 진짜 이겼어. 말못